18時20分ですね。イチョウ通りですね。およそ1キロ先右方向です。雨がだいぶ強くなりましたね。18時30分です。夕方の6時半ですね。およそ300メートル先右方向です。
重いねはそうだよね。18時37分ですね。焼津市焼津ですね。イチョウ通りですね。雷がすごいですね。およそ700メートル先焼津駅南の左方向です。完成なくなってますね。ああ、よかったよかった。一安心ですね。
右方向です。現在18時46分です。